今日いるんで、まだ当局からは。ただ、ライヤー君いないですか。ライヤー、はい、声優です。声優、いやー、よかったよ。いえ、こちらこそ皆さんのおかげで、あのしかも今日は暑いです。暑いですね。そしたら、一番初めてです。初めて。あ、なんだったっけ。インスタやってる全国の女の子たち、ここにフォローしてください。あと欲しいのが出してくれます。女性優先で先に。俺の息子だと思われてる。いや、よろしくお願いします。ありがとうございます。あ、まだ見ないです。はい、はい、じゃあ今から始まるんで、お願いします。じゃあ、兄ちゃん、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。あのリブはありがたいです。ああ、よかったです。あのこの前あの弁当が欲しいということで。でも全然いいですよ。すいません、今日はありがとうございました。とんでもないです、こちらありがとうございました。すいません、遠いところ。いや本当にあのめちゃくちゃ遠いところにいた。宮城県の方に、石巻にもうそのまま飛んできてくれたんです。1000キロやっぱそういう熱い心がこのファミリーに沸かして、やったこれからもよろしくお願いします。お願いします、はい、あのうちの会員ももしかしたら、はい、時間が合えば、はい、ぜひお願いします。ただ、本当遠いですよ。だってんで、はい、石巻って言ったら、はい、旦那仕事を2日ぐらい休みます。めっちゃ遠いですよね。多分あの8時間ぐらい。8時間、はい、あ、もうちょっとですね。運転は、はい、あの下の方とか九州の方とか結構片道8時間かけて用意してたんで。マジですか。車の運転は全然なくて、宮崎行ったんで。マジですか。行きました。あ、じゃあ全然大丈夫ですね。全然大丈夫。よかったです。しかも僕は運転で、でも3交代ぐらいで行くといい感じなんですよ。運転嫌いじゃないんで。はい、いや、すごいです。それはもう期待しちゃいます。で、次回は8月27日ですね。はい、はい、その時もぜひ。すいません、ありがとうございます。ありがとうございました、今日は。ありがとうございました、ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。ありがとうございます。まあ、今日はあの暑かったから、はい、まあ、結構帰っちゃったみたいで、うん、だけど、みんなにこう、また渡してくれる人らもに渡せてよかった。そうですね。彼たちも渡してるんだなって言って、うんうん、みんなやっぱりそこは助け合いでやられてるみたいですからね。今年の冬は絶対なんかあったかいスープ作りたい。そうですね、うん、ちょっと本当にでかいのをもうでかいこれぐらいのでかい鍋買って、はい、うん、うちの嫁の特製の豚汁でも。あ、いいですね、あったまる。うちの嫁の豚汁はあのうちの母ちゃん直伝の味なんで。あ、今日一般からも参加されて何人か、うん、結構助かります。結構インスタでやり取りしてる人です、はい、結構まだこの来るっていうのは結構勇気いるみたいで。そうですよね。だからまあ俺は気長に待っても、どんどんこう若い子たちやらみんなが
参加できる、うんうん、こういうのをどんどん作っていきます。やることに意味があるというか、そう続けるっていう、そう続ける、そう続けること、まあ、みんな嫌な顔してずにみんなこうやって来てくれるから、うん、俺はすごい嬉しい、うんうんうん、まあ、やっぱ俺らも悪いことしてきたから、若い時には、うん、なんか本当に償いじゃないけど、うん、人の役に立つこととか、もう俺がまだ狙ってるのはまだ黄色いポストといって、はい、今世の中でいじめられてる子たち、悩んでる人たちの相談を受けたり、あ、うん、それもいいですね、はい、僕はそういうの狙ってます、うんうんうん、僕も自殺とかしてるんで、死ぬ人たちの気持ちがよくわかる。僕は、まあ、友達死んで、僕も首を吊ったんだけど、まあ、僕は奇跡的に友達死んだ仲間が生き返らしてくれたんで、こっちに戻ってくるんだけど、うん、だからそういう人たちをどんどん助けていきたい、僕は。やっぱ経験は絶対いいことあるんで。そうですね、経験したことがある人じゃないですか、やっぱり。やっぱその時の感情ではやっぱそうなるけど。今日はありがとうございました。ご乗車ありがとうございました。大関さんも向こうから8時間以上かけて来てくれたっていう、この熱い気持ちがもう僕の中で本当にすごい、胸が熱くなりました。まあ、これからもどんどん皆さん参加してください。特に子供の、まあ、親なら分かると思うんですけど、子供たちにこういう経験とかさせたいっていう親御さんたちいたら、ぜひぜひ参加してください。女性の人たちもぜひぜひ参加してください。みんな怖い人たちばっかだけど、見た目は、心はみんな優しいやつなんで、ぜひお願いします。今日はありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。今日はありがとうございました。はい、動画です。動画、はい、動画で、こっち見てよ、こっち見てよ。今日どうでした？はい、楽しかった。ありがとうございます。ありがとうね。結構喜んでる人もいて、はい、嬉しかったです。できるんですよ。まあ、あとタバコとか私、まあ、結構みんな意外と吸っとるんだな。結構喜んでくれましたね。なんかまあ自然とみんな笑顔になってますよね。また次回も、そうですね、はい、よろしくお願いします。ま、来月やりたいですね。はい、来月は27の予定ですので。第4ですか？はい、第4です。あ、了解します。はい、また皆さん協力してください。お願いします。ありがとうございます。今日はありがとうございました。今日お弁当を、ね、配らせてもらって、はい、どうでしたか？皆さん結構喜んでもらいましたよね。はい、で今回初めてタバコをちょっと吸ってもらってお話しさせてもらったんですけど、はい、いろいろ会話ができて、そうですよね、はい、また次回今度8月の27日にやりますので、また協力してください。はい、よろしくお願いします。今日ありがとうございました。今日はありがとうございました。暑い中、はい、皆さんの協力していただいて、すぐ終わることできましたので、あ、そうです、ね、はい、手際よく、はい、ありがとうございました、はい、今日初にちょっとタバコちょっとお渡ししてみたんですけど、はい、どうでしたかね。結構喜んでもらったと思ったんですけど。喜びましたね。はい、ただ生徒さん今日はいい。そうですね、この辺だけは、はい、ね、だけど5回目なんで、手際よく向こうも待つことなく。そうですね、やっぱ、またこれ考えて。そうですね、来月は8月の27日、はい、日曜日にやりますので、皆さんまた協力してください。わかりました。ありがとうございました。今日はありがとうございました。もう4回目。そう、4回目にもなるとね、俺らも手際がね、良くなって最高です。5分で乾杯ですね。でもまあ暑なるでね。そうですね、もう皆さん気をつけてほしいですね。はい、本当にね、俺らも嬉しいし、向こうもね、イーブンでいけるもんね。まあ、そうですね、俺らもまあ考え方一つだけどさ、ね、すごい顔してるよ。ありがとう。また次回も。そうですね、次回は8月の27日予定ですので、はい、はい、また皆さん力貸してください。はい、ありがとうございます。今日はありがとうございました。ありがとうございました。今日4回目っていうことで、
はい、あのだいぶ手際も良くなって、で配るものもねすごい喜んでいただいて、はい、そうですね、兄貴の提案でお弁当になったんですけど、まあ渡す時にみんな、まあいつもなんですけど喜んでもらって、僕らも、まあ、やりがいを感じます。はい、あと今日はタバコ初めて配ったんですけど、一人で配ってみんな美味しそうに吸ってたんで、よかったな。そうですね、また次回は8月の27の日曜日になりますので、また皆さんあの力貸してください。はい、ぜひお願いします。今日はありがとうございました。ありがとうございました。今日はありがとうございました。はい、もう4回目で、はい、はい、今回ね、あの三重の方から来ていただいて、そうですね、はい、ありがとうございます、はい、遠い中、はい、本当です。今日はこの前、前回小田切さんがあの提案してくれてお弁当っていうのを配らせていただいたんですけど、はいはい、どうでしたかね。いやでも弁当でさっきも声かけてもらったけど弁当食べたよって言ってたんですけど、多分弁当でみんな喜んでくれてたんで良かったんだろうと、はい、希望通りの弁当、はい、あとは路上生活者の皆さん、熱中症だけは気をつけてほしいですね。そうですね、今日でもだって38とか9日ぐらいあるかみたいなぐらいあるんで、まあ、さっき喋ってたらでも日中はこういう日陰でなんとか過ごしてるって言ってたんで、うん、まあまあよかったので、でも本当に気をつけてもらわんとあれないし。そうですよね僕らでもあの夏場家にいてもエアコンないとやっぱ寝苦しいですからねこの暑さなんで、なんで本当それだけ気をつけていただいて、はい、はい、また来月、今度8月は27日にやりますので、はい、ぜひ参加するんで、はい、はい、力貸してください、はい、お願いします。今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。今日はありがとうございました。もう今日4回目ってことで、はい、はい、だんだん敵はやっぱ良くなって、そうですね、だいぶ良くなってきたですね、はい、今日のやつは弁当とかめちゃくちゃいいなと思ったら、あ、はい、タバコも全然いいと思います。そうですね、で相手喋っててなんか欲しいなとか全然いいと思います。そうですね、はい、次何が欲しいとか、はい、やっぱタバコ結構人気でしたね。うん、お弁当もこの前あの小田切さんが聞いていただいて何が欲しいかっていう、はいはい、でお弁当がやっぱ喜ばれるよってことで、はい、はい、今回用意させてもらって、はい、はい、やっぱりあの喜んでもらえるものがいいですよね、はい、そうですね、はい、もうやるんだったらそうですね、はい、また今度次回8月の27日、はい、日曜日にありますので、はい、皆さん、はい、あの力貸してください。よろしくお願いします。ありがとうございました。